探偵さん、イオリちゃんの気持ち気づいてんでしょ？ひどい人。いや、仕事は曲がりしてる身ですから。それにまだ子供ですって。そんなこと言ってると、たく、流浄組も焦ってんな。他のお客様に迷惑ですので、お引き取りください。客だ？どこにもいねえじゃねえか。いい加減にせんか。これ以上は営業妨害だぞ。また来るからよ。椿さん大丈夫か？遠回りで時間かかっちまって。藤木戸さん、すみません。なに、これが仕事ですから。若おかみもあまり無理をしないようにね。いつもありがとうございます。若いのに凝りすぎですよ、若おかみ。もう若くありませんわ。